こんばんは。朝ぶり配信ありがとうございます。おしゃべり会が終わりました。ありがとうございました。今日ね、朝から配信を見てくださった方も、おしゃべり会に来てくださった方もありがとうございます。自分のことをちゃんと知っててくれてびっくり。当たり前でしょ、知ってるに決まってるでしょ。もうありがとうね、来てくれて。もう着替えたかと思ってた。浴衣でもう一回配信したかったから、着替えないで頑張って待ってたよ。てか今日朝からもうさ、家からこれ着てったから、もう帰りもこれで帰ってくるしかないわけ、着替えがなくてでこれでお家帰ってきて、でまあ配信したいから、もうちょっと着てるかって思って頑張って着てたよ、みんなに見せるために朝見せたんだけどね。そう、でも今日は1部から8部まで、そう、前回のおしゃべり会、違う、今回のおしゃべり会から8部制になって、オフラインはもう2回やったんだけど、オンラインは初めてで、今回9枚目シングルが、そうで初めて8部制のオンラインおしゃべり会だったんですけど、全部髪型をね変えたんです。今日時間がね、余裕があるからね。それか朝はツインテールだったでしょ。もう夜は一番最後の部はもう王道高めお団子にしました。今日ね全部髪型変えたの、全部チャットに送ったんだけど、そう、私チャットさ、おしゃべり会がある日ほど更新度高くなっちゃうんだよ写真送りすぎて、もうリアルタイムで報告しちゃうから、1部終わったよ、2部終わったよみたいな、全部報告しちゃうからさおしゃべり会の日ほどチャットの更新率めっちゃ高くなっちゃうんだよね。そう、でもよかった、8個あった、8種類ありました、髪型全部変えられた、天才、よかったチャットで写真送られるの嬉しかった。嬉しい、ありがとう、いっぱい見て。そう、メールよりさすぐ送れるからさ、写真とかだとね。だから今まではメールで全部その1部から7部までの髪型変えたの全部載せてたりしたんだけど、重くて写真やっぱ7枚載せると、で画像をさ、なんか縮小しないと送れなくって、そうだからその点ね、チャットで各部終わったごとに写真を載せられる方が楽だしと思って、そうやっぱそう、メールの方が画質低くなる、やっぱそうなのかな。そうなので、こうチャットのうまい使い分けを分かってきましたね、やっとねチャットならチャチャッと、そうなのよ、送れますので、だから見て、ちゃんとチャットもねぜひ見てください。そう、でも今日おしゃべり会オンラインはすごい久しぶり、多分いつぶり、オンラインっていつぶり、なんかさ最近オフラインがずっと多かったじゃないですか。多分前回のシングルの最後もオフラインだったよね。だからオンラインがなんかすごい久しぶりで、そうやっぱりさ、オンラインじゃなきゃ来られない方とかもねいらっしゃるから、そう久しぶりにお会いする方とかがたくさんで、そうだとさ、やっぱオンラインのいいところはさ、お家とかいろんなところからできるからさ、こうグッズを見せたりできるじゃないですか。でちょうど多分昨日一昨日ぐらいにサマーグッズが届いたみたいで、そうだからサマーグッズね届いたよって見せてくれる方がすごいたくさんいらっしゃって、そうみんなね、だからサマーグッズゲットしてくれてて嬉しかった。もう早速 T シャツ着てくれてたり、さ、それでさ T シャツ着てくださってるところ言うの申し訳ないんだけどさ、なんかすごい着づらい T シャツ作ったね私なんか今までで一番さ着づらい T シャツ
だって着るのにちょっと勇気のいる T シャツ作ったよね私。別に決してね雑に作ったとかそういうことじゃないんですけど、なんか着てくださってるところを見たら、あ、なんかすごい申し訳ないの作っちゃったかなって思っちゃったけど、でも着てくれて嬉しい、ありがとう。そう、あとさ今回のさサマーグッズが全部漏れてて、本当に全部漏れてたから、そうだから嬉しいです、みんなの手元に届いてくれるのが、私の漏れ漏れ写真が。そう今回はガチで漏れてた、本当に。だからゲットしてくれて嬉しい、うん。え、そう、それでね、なんか一昨日のオフラインの時に初めましての方か2回目とか、なんかあんまり私のおしゃべり会まだ来たことない方がいらっしゃったんですけど、なんかその方がね、なんかそのさ、多分サマーグッズさ出るよってなった時、私ショールームで多分グッズ紹介をしたと思うんですけど、サマーグッズのなんか、それって耳がキャプテンだからやってるのって聞かれて、あ、全然、ただ私が好きで紹介してるだけですって言ったんだけど、その紹介がうますぎて買っちゃったよってそこら辺のなんかテレビショッピングより全然うまいねみたいな言われて、ありがとうございますみたいなすごい嬉しい、私のすごいただただみんなにこのグッズの良さを伝えたくて言ってた配信が売り上げに貢献されたみたいで、ありがとうございます本当に。しかも漏れてるからめっちゃありがとうございます、ゲットしてくださって嬉しい成果出ました、ありがとうございます。そう、みんながね身につけてくれるのがすごい嬉しい。営業成績優秀、ありがとうございます。どこか私のこと採用してくださる会社はありますかどなたかお待ちしておりますそう、でも嬉しいね、せっかくやっぱいいグッズ出てたりするからね、それを皆さんのね手元に届いてくれるのは嬉しい。ハルーラ、ハルーラだけはごめんだよハルーラだけはごめんだよ暑中見舞い入ってたら嬉しい、ありがとう、ありがとうございますね。そう、暑中見舞い当たったとか入ってた方だったり、サマーソングセットリスト公演当たったよっていう方だったり、ちょっとまだ何するか知らないんだけど、サマーソングもサマーソングもファン総会もちょっとまだ何するか知らないんだけれども、でも嬉しい、来てくれるの、ありがとうございます。巾着トートね、わかる、いいよね巾着トートって。そもそもさ結構使い道あると思わない？まあデザインを一旦置いといたとしても、そうで、割とその巾着トートに関してはデザインはちゃんと可愛い可愛いデザインにしたから、 T シャツよりかは使い勝手がいいと思ってるよと思うので、嬉しい、だからみんなが使ってくれて、うん、嬉しいです、ありがとうございます。さあ、とさ、私なんか最近すごいさ思うのがさ、なんだろう、何が変わったか自分でもよくわかんないんだけど、ロー滑舌自分でもちょっとわかんないんだけど、なんか最近すごい皆さんとのなんか距離がね縮まった気がして、そう、気のせいかな、私の気のせいかな。そう、なんかさ今まではさ、なんだろう、こう難しい、まあ、メンバーとファンの関係性は変わらないんだけど、なんだろうね、なんかそう今までよりもなんかあの名前にね、例えばさんつけることが減ったりとかそう、あーなんとかーって呼べるようになったんだよね、結構みんなのこと。そうなの、なんか
わかんない。ノリが良くなった私の私のノリが良くなった、わかんないけど。そう、なんかね、たまにね。でもわかんない、昔から呼び慣れてるファンの方はもう3までが名前みたいなさ3までが名前みたいなところあるから普通に3って呼んじゃうんだけど、そう、なんかわかんない。そう、なんか最近ね、そう、喋りが素に近くな、それってさ、いいことだと思う？どう思う？私はそれで昔めっちゃ怒られたんだけど、家族に配信で素を出しすぎて、言葉遣いもっとちゃんとしなって、配信終わってからリビング戻ると大反省会が開かれてたんですけどそう、いいことかな。そう、なんだろうね、わかんないけど。そうなの。お友達がくんづけされてて羨ましい。あー、なんだろうね、くんづけする基準も別にな、あんまないんだけど。そう、でも呼ぶとき言うかも、なんとかくんって呼ぶねって言ってから呼んでるかも、うん、呼んでほしいのかえ、どうなの実際、みんなに、メンバーにはさ、やっぱ呼び捨てされたいの、どうなのどうなんですかね。チャットが始まってから素がよく見えるようになって、あ、確かに、でもそれはあるかも。本当になんかチャットはめちゃくちゃ素が出せる、そう、感じがするから、確かにね、それはあるかも。チャットが始まってから、されたい。さ、そうなんだ、みんな結構そうなのね。さん呼びしやすい人、くん呼びしやすい人、呼び捨て、わかる。そうなのよ、そうなの、そうなの、 人によるっていうかね。そうそう、呼びやすい名前はあるよね、うん、そう、たまにはされないかも過去のおしめに呼び捨てされてたから、さん付けがまだな。わあ、それはちょっと敵視だな。そんなこと言われたら私も呼び捨てで呼んじゃうぞあるメンバーからちゃん呼びされたって待って、新しい、めっちゃ新しいんだけど、ちゃん呼びされたの名前呼んでもらえるだけで十分でさ、素晴らしい考え方私以外の00世代みんな呼び捨てしてきます。それだけあなたが認知もらってるってことですよね。その前に、ちょっと待った、聞き捨てならんぞ、それはそれでフォローしました、ありがとうございますあ、呼び捨てしてほしい、いつになるか分かりませんよ。だって今からじゃあ呼び捨てするねって言われて呼び捨てするのはちょっと違うじゃんやっぱりみんな不意打ちの方が嬉しいでしょまあもうちょっと待ってなさいってわわわ、撮りました、ありがとうございます。見たよ、ありがとう初々しいカップルみたいな面白い。え、そう、でもなんか本当にね、最近すごいね、そう、なんか話し方、皆さんとの距離感、話し方すごい変わ、自分で変わったなって、そう、気がしてて。そうなの、うん、あ、くんがいい人もいるのね。ね、難しいよ、そんなこと言われてもそんなこと言われても難しいよあ
んだろうね、何が変わったんだろう、自分でもあんま分かんないんだけどさ。そう、なんか今日とかもおしゃべり会してて、あ、オフラインが増えてきた、それはねあるかもしれない、うん、オフラインが増えてきたのと、あとなんだろう、皆さんのことをさすごいよく覚えるようになってからかな。その講演とか、もともとその自分のファンの方じゃなくてもさ、こう名前覚えたりとかすることが増えて、なんかそのノリでお見送りでパーってなんか名前呼んだりとかかな。なんかわかんないけどね、その最近すごい変わって話し方というか、そう、自分で言うのも変だけどノリが良くなりました。そうなん、うん、そうなんですよ。だからちょっと会いに来てみて。ちょっと会いに来てみて、前とはもしかしたら違うかもしれないよ。逆にこっちがミユって言えばいいですか。呼んでくれてもいいよ。呼んでくれてもいいよ。話す内容にも、まあ、確かにね。そうだから、お見送りとかのさ、なんかあの短時間の、ね、勢い的な、わかんないけどとかだとね、多分呼び捨てとかにしやすいんだろうな、うん、また行きます、待ってます、本当に久しぶりだったから。私の面白い話って何ですか。何が面白いの。ミユ呼びは緊張する。なんで？なんでなんでなんで？ミユミユっていうよりさ、ミユって呼んだ方が楽じゃん。私はなんて呼ばれても嬉しい。うん、でも藤崎さんって呼ばれるとちょっと距離感じるよね。そう。お見送りで名前呼ばれるように頑張る。ありがとう。いっぱい公園来て。楽しみ。そうな、そう、なんかね、今日もそうだったんだけど、もうめっちゃ私のおしゃべり会何回も来てくださってるのに、永遠に距離が縮まらないあの方がいて、ずっと私のことをね、藤崎さんって呼ぶんですよ。そう、前にも言ったんだけどさ、藤崎さんって呼ぶのやめない？みたいな。一生距離縮まんないの。そう。悲しいじゃん、それは。そう。だからね、そう。なんでもいいけど、なんて呼ばれてもいいけど。苗字に。苗字にさん付けなんてです。そう、距離がいって、確かにそうなのよ、縮めたい私は。そうそう、なんかあれ、何、そういう人ほどさ、こっちから距離をさぐいぐい縮めたくなるじゃないですか。そう、ミミとかミユちゃんが多い、うん、そうだね、うん、それが一番多いかな。なんて呼ばれても嬉しいけど、そういう作戦？嘘でしょ？私が手のひらの上で転がされてんの？ずっと？じらされてんの？私。なんで？あ、私が？そう、でもね、私はね、みんなとね、お話ししてる月がね、すごい楽しいよ。
そう、なんかさ、話したことに対してさ、やっぱリアクションを取ってもらえるのが嬉しいじゃないですか。それがなんかこう、まあ、オンラインでもオフラインでもそうだけど、対面で話せてる良さだなって思うから、その何メールの返信とかと違って SNS とかと違ってやっぱ反応が見られることがさ一番のね良さだと思うから、そうなんかみんなと話してて、あのすごい楽しい。今度会いに行きますね。ありがとうございます。お待ちしております。そう、本当にさ、みんなに会いに来てほしい。悔しい、本当みんなが会いに来てくれないことが。なんで、こっちは話したいことがいっぱいあるのに、なんでって。そう、長岡のオフラインで釣られました。わーい、待ってるね、また。ほんと。誕生日当日、おめでとう。待ってるね。いつだろう。そう。いやだからもう本当に楽しみ。うん、そう、なんかそうやって皆さん、ファンの皆さんのことを今まで以上にめちゃくちゃ観察してみんなのことを覚えるようになってからは、なんかその答え合わせじゃないけど、なんかさ、その覚えたみんなの、まあ、お名前もそうだけど、いろんなことをなんか言い当てるじゃないけどさ、いうのがすごい、みんなのリアクションがすごい、ね、楽しいし、なんかそれによってまた次も会いに来てくれたりとかすると、なんかこう、あ、ハマってくれたみたいな。そう、その、あ、これ私にハマってくれたかなっていう感覚を、その一人でも増やすのが最近の私の趣味です。嫌な趣味、ほんと嫌な趣味。そう、いかにどれだけの人をハマらせられるかをちょっと最近はね楽しみにしてる。それが自分の実力だと思って。罠にはまったね。はまってくれましたか。そう、でもさ、だからなんだろう、なんだろうな、実ははまりそうです。おいで。そうだからさ、なんかあの、はまっちゃいそうで今まで来たくなかったんだよねみたいに言われることもめっちゃあるんですよ。この前のオフラインの時も、そう、なんか友達に引き連れられて来た方で、初めましての方だったから、そう聞いたら、いや、ちょ、ここに来たら絶対にハマっちゃいそうで来られなかったんだよねみたいなこと言われて、そう、でも、もう次からお友達いなくても来てくれるって言ったら、来てくれるって言ってくれた。嘘じゃないよね。信じてるね。信じてるからね、絶対来てね。そう、でもさ、なんかそれだけさ、みんなのことをさ、私はみんなに来てほしいと思ってるし、そう、なんかみんなとお話しするのが楽しいからこそ、なんか他のレーンで見かけた時に、まあ、悲しくなるのは当たり前じゃないですか、そりゃ。別にさ、外に行くのが悪いとは誰も言ってない。別
に悪くはないんだけど、でもその間さ、例えば私のレーンに誰もいない時にさ、隣のレーンで出会ったらさ、どんな気持ちになると思いますか？こんなに私が今寂しい思いをしてるのにあなたは隣のレーンに行くのって。別に隣のレーンに行っちゃダメとは言ってない、言ってないけど、今私こんなにも寂しい思いをしてて、あなたにとって一番大切なのって誰なの？一体誰なんですか？あなたにとって一番大切な人がこんなに悲しい思いをしてたら、それ本当にあなた私のこと一番大切に思ってくれてるってなるんですよ。そうやって思い私が生まれちゃうんじゃないんですか、もう。だからさ、なんかさ、その全然他のところに行ってもいいけどさ、その私に寂しい思いをさせないくらいにしといてくんないかな。え、そうじゃない？え、だってさ、自分のレーンにさ誰もいないのにさ、隣のレーンにさ自分の知ってる人が並んでる時、どんな気持ちになると思う？本当に。え、なんで？ってならない？彼女？彼女だよ。みんなの彼女だよ私、本当に。本当に本当に私のことをさ好きでいてくれてるならさ、寂しい思いさせないで、本当に。本当に。そう、どれだけね笑顔でね隣のレーンに手を振っててもね、悲しいよ本当に。寂しいよ。そう、だからちょっと全然言ってもいいけど、全然言ってもいいけど、その分寂しい思いをさせないくらい私のところにも来て、本当に。もう悲しくなっちゃうよ。他のところに行くなら1秒でも長くみゆちゃんと過ごしたいです。素晴らしい、ありがとうございます。もう全員がそんな気持ちになってほしい。全員がそんな気持ちにいてほしい。でもそうだよね、私がまだまだ足りないんだよねきっとね。私が足りないからだよね。そうだよね。じゃあもっと頑張るね。でももっと頑張るねって言ったって、みんなが来てくれないと私頑張りようがないじゃない。みんなが来てくれないとそもそも私は頑張ることさえできないじゃない。もうだから本当に本当に来てほしい、みんなに。待ってるからね、みんな待ってるよ私。もう本当にみんなと話してる時間が一番楽しいんだから。待ってるからね。私たちも近くに来てほしい。いや本当そうだよね、それは本当にそう。みんないつも遠くからさ会いに来てくれてるもん、ね、本当に。それはもう私たちが頑張らなきゃいけない。本当に待ってるね。
あ、そう、ちょっと待って、あのさ、今日さ朝も配信したしさ、短めに終わらせるつもりだったんだけどさ、あの不覚にも思い女が発動してしまって、ちょっと長く喋りすぎた。違うの、あのね、なんか昨日からあの別がカラオケに入ったらしくて、そう、せっかくね今日あの別のまあおしゃべり会だし、歌おうかなって思ってたんですよ。歌って終わりにしようかなって、歌って終わりにして10時ぐらいに終わらせようかなとかって思ってたら、喋ってるだけで10時になっちゃった。だからあの別歌わして、最後にもう終わりにするから。金曜日から入ってたんだ。あ、そうなの、気づかなかった。じゃあ歌うわ。ちょっとイヤホンぶっさします。よいしょ。いける？いくわよ。嬉しい、あの別カラオケ入ったの。めっちゃ好きこの曲。じゃあ行きますね。ララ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 ラ。ほら、何度も見たことのある雨上がりの虹なのに、今日だけはなぜだろう、いつもより鮮やかに見えるんだ。君が遠い街へ引っ越すなんて突然言い出すから、胸がキュンとして、君の存在に僕は気づいたんだ。あのさ、いや別に言葉にはできない、 I love you 幼なじみはなんか恥ずかしい、どんな時だって友達だと固い約束をしてきた僕ら、今にいつの日か叶うのかな、君ってさいつでも変なことを昔から思いつくよね、流れ星と違うと笑ったけど、どんな願いするつもり、そして僕に言うそう、それってどういう意味？どこかへ行ったって I need you、 ずっと前から大好きでした、恋と気づくには近すぎたね、こんな関係壊したくない、抱きしめなきゃ悔やむ、友達で終わっちゃいそう。一番恥ずかしいこのタイミングだけど、この時流せば後悔の日々、
どうする、このままさよならか。そう、ちょっと待って。言葉にはできない I love you だから、いきなりキスしちゃいました。言葉にはできない I love you、 幼なじみはなんか恥ずかしい。どんな時だって友達だと高い約束をしてきた僕ら、今になってどうすればいい。このラジでさよならかな、今日みんなさそうに、そっけな元気では、引き止められない、涙出そうだから。ちょっと途中カミカミになっちゃった嬉しい、初めて歌えたね。もちろん一人で歌ったのは初めてだけど嬉しい。ラップラップ担当してるから、私あそこの振り超難しいんだよ、振り付けが。そう、一番恥ずかしいこのタイミングだけど、この時流せば後悔の日々ドクドンってやってるの、めっちゃむずいんだから、ここの振りしかもね、これさ MV とかも見たらわかるんだけど、なんかその一番恥ずかしいのところにね、なんかリカさん、私とナナミでさ、リカさんをこうリカさんがこうやってるところのなんか窓枠みたいにやってんだけど、私がなんか普通に立つと高すぎてリカさんがこうなって届かないからいつも膝を曲げてるんだけど、そこででもそこからね、膝を曲げる振り付けなのよ。ただでさえ膝を曲げてるのにね、膝を曲げる、なんか一回ダウンする振り付けでなんか一人だけめっちゃただでさえしゃがんでるのにめっちゃしゃがむ振りになってて、なんか人より難易度高くなってんのなんで本当に、ただでさえここの振り難しいのに一人なんかさらに低くなってんだけど、そうだから MV の時とかね面白いよ、多分見たらわかるんだけど、一人だけめっちゃここ、ちょめっちゃここしゃがんでんの。よかったら見てください。あのね、感想のその一番恥ずかしいになる前のところ、一人だけめっちゃしゃがんでるから見てほしい、なんなら私の頑張りを見てほしい。そう、そうなんですよ。多分ね MV 映ってる気がするな、映ってないかな、映ってる気がする、わかんないけど、そう、なんかその後の私はだけどこの時逃せば後悔の日々を歌ってる人なんだけど、なんかあのその歌わりレイちゃんとマリナさんとナナミと一緒で、レイちゃんとマリナさんとナナミはその後前にいるんだけど、私は後ろから前に出てこなきゃいけないから一人だけ違う振り付けをしてて、なんかそう難しかったそうでもね、私はねあそこが好きなの、あのはるかのちょっと待っての後の言葉にはできない I love you だから、いきなりキスしちゃいましたって、なんかここでねハートをね作って、これでこうやってハートを作ってわーってやってるんだけど、私誰よりもこのハートを上手に作れてる自信があるの。そう、新しいよねこのハート、肘で作る。そうでもこのハート私誰よりも上手に作れてる自信があるんですよだからね見てほしい、新しいポーズだよね、すごい。でも可愛い、めっちゃ形綺麗でしょ。そうなんです、いいね、なんかスクショとか撮れそう。
見といて。確かにさ、ちょっとさ、体さ、柔らかくないとさ、何これ、肩甲骨なのかな、柔らかくないとくっつかない人とかいそうだよね。そもそも肘くっつかない人とかいそうじゃない。やってみて、みんなはできる？肘ハート。これでね、こうやって振ってんの。キスだからいきなりキスしちゃいましたってやってんの。めっちゃ可愛いよね。ここすごい好きです。あ、肘くっつかない派の人が多い。やってみて。そうなの、ここすごい好き。いっぱいなので、コンサートのアーカイブとか見てください。肩がつりそう。頑張れー。よし、ランキングを読んで終わりにしよう。ランキング読みます。13位ガトランティスさん、ありがとうございます。12位どんぐりさん、ありがとうございます。11位トシーさん、ありがとうございます。10位ケイタさん、ありがとうございます。9位サバサンドさん、ありがとうございます。8位ヒーローさん、ありがとうございます。7位ヨッシーさん、ありがとうございます。6位雪だるまさん、ありがとうございます。5位ヨシさん、ありがとうございます。4位メッシュさん、ありがとうございます。3位テレハヤさん、ありがとうございます。ニホシーさん、ありがとうございます。1位タカさん、ありがとうございます。よし、ありがとうございました。皆さん本当に今日は朝の配信もおしゃべり会もありがとうございました。もう浴衣脱ぐよ。もう浴衣脱ぐからね。おやすみ、ありがとうございました。バイバーイ。